ちは、Tさんです。今回はまた相棒のマイケルとお絵描きの森をやっていきたいと思います。このゲームはどういうゲームだ、マイケル？はい、マイケルのキョウヤンです。よろしくです。軽いな、挨拶が。まあ、簡単な説明ありがとう。さあ、早速やっていくとするか。もう、訳のわからん絵がすでに書いてあるが、ゲームスタートといこう。絵心クイズだな。俺のターン。なんだその、俺のターン。じゃあ俺が当てる番だな。なんだこれは。人だな。あ、ちょっと場所が悪かった。場所が悪い、どういうことだ。ちょっと切れちゃう。なんだこれは。これでも完全にあれじゃないのか。もう当てに行くぞ。さあ、サーフィン。どうだ。違う。なんだその後ろの。なにこれ、山。あ、なるほどね。これじゃないのか、じゃあ。スノーボード。こいつはどうだ。当ててやったぞ。さあ、次は俺が絵を描く番だ。こんなん描けるか。なんやねんこれ。完全にこれでもあれだろう、あの時代のあの船に関係する人物だろう。確か晴れてるよな。こらこら。まだ描いてる時にもうすでに当てに来るのはやめろ。ナポレオンって。ちょっと気が早すぎるんじゃねえのか、マイケル。ちょっと待ってね。これ誰だよ、これ。こう。でもよ、こういうことになるから。アートはここに？ん、あれを持たせれば、わかりやすいか。どうしてマイケル、またチャットがおかしくなったのか。違うぞ。あー、まだちょっとでも、あれだな。ヒントがいるな、これは。だって昔でしょ、昔。そう、昔の時代の人物ということになるだろう。船でしょ、黒船じゃないの。お、え、黒、あ、あ、はい。お、まさか分かっちゃう。お、すげえ。さすがマイケル、頭がいいやつだ。よく当てたな。これはね。また人これ。いやー、まあこの感じは人だろうな。なんだこれ。まさかこれで終わりじゃねえだろうな。そん、何これ、矢印ってどういうこと。ここってこと。ここだけを見て。ここだけを見てって言われても全部一緒に見えるぞ。そこら辺を見てくれれば。
なんだこれは。お、なんか目みたいなのがついた。これはおまけ。おまけ。ここ本当に。ここ本当に。なんだこれ。前髪どうだ。おーし。一瞬なんだよ、おかっぱかと思ったけど。前髪か。あーさ、次は俺の番だな。なんか難しいな。そしてこの定番のこの人、まあ人がここに乗って、早くない？もう当てに来るのか。サーフィン、サーフィンじゃないんだな。ここ余計だな。え、嘘。なんでわかった？この針でわかった。ああ、なるほどね。これはもう、これはちょっとずるいかもしれないけど、すぐ終わろう。いいだろう、当ててやろう。難しいな。これか。おし。一発で。うん。ああ、なるほどね。これ簡単だろ。動画がっていうかゲームがこれ動作が遅いから。書くのが難しくなってる。これ大丈夫、大丈夫、放送大丈夫。こうだろ。早っ。違うのを書いてるのかと思った。そう、かかってこい、マイキャル。そう。何これ。え、これだけ終了。嘘やろ。何これ。何やねんこれ。え、これ 違うやん。何やねんこれ。ほう、あ、え？めちゃくちゃ難しいんだけど。これはちょっと夜ってこと。あー、なるほど。じゃあこれか。いけ。うわ、外したー。なんで。形か。よし、ちょっと動画、今回は前半ここまでということで、また後半へ続く。